滋賀県高島市の北の方、福井との県境の山あいに、まるで昔話に出てくるような集落有原はあります。私たち住人が有原に宿る物語をお伝えする有原物語。有原からちょっとしたニュースです。雪が少なかった今年の冬、それを惜しむかのように4月にこんなに雪が積もりました。有原は昔から豪雪地域でした。電線をまたぐほどの雪が毎年積もっていたそうです。有原の美しい景色がいつまでも続きますように。